ただきます。
はい、改めましてこんにちは。おっさんライフのリッキーでございます。今日もね外飯にやってきたんですけど、今日は連休のね最終日ということで、いつものキャンプ場来てるんですけど、かなり人が多いですね。普段は休みの日来ないんですけど、ちょっとね雨が降りそうだったんで、今日は仕方なく、世間が休みの日にやってまいりましたということで、今日もおしゃべりタイムねじ込んでいきたいなと思うんですけど、今日も新しいギアが登場してます。どれから紹介しようかな。ちょっと待って。まずね、これウォーターボトル、水筒。今まで水運ぶのにステンレスのねウォーターボトル使ってたんですけど、やっぱりバイクだとねちょっと重たいんで軽量化できないかなということでずっと探してはいたんですよ。でキャンプで使うボトルって、ナルゲンとかが有名ですけど、ちょっとね好みのフォルムじゃないし、お値段もね3、4千ぐらいするでしょ。で高いな思っていろいろ探してたところ見つけました。これめっちゃかっこいいことないですか。これね1リッター入るんですけど、ものすごい小さいんですよ。このサイズでほんま1リッター入るんかな思いましたけど、入りました。でこれなんとキャプテンスタッグなんですよの1リッターで、値段がね確か740円とか50円とかそんなもんでしたよ。めちゃくちゃ安いでしょ。でこれ1リッターですけど、あと500ミリとか 1.5 リッターとか2リッターとか、いろんなバリエーションがあったんですよ。で今までに1リッターのステンレスボトル使ってたんで同じ1リッターにしたんですけど、いいですね。めっちゃ軽いし、樹脂製やからねものすごい軽いです。でキャップもねなくさないようにつながってます。これちょっとねいずれ切るかもしれないんですけど、いいですね。でここはねシリコンも何も入ってないんですけど、全然水が漏れることなかったですね。横にしてもこれ値段考えたらめっちゃコスパいいですよ。かっこいいしね。でボディがね透けてそうで透けてない、いや透けてるんかな。火にかざすと中の水量が分かるんですけど、そこまで透けてないんでねちょっと残量が把握しにくいっていうのはあるんですけど、そうさしたら問題じゃないですね。500これメモリもちゃんとついてるしね、これかっこええわ。正解やったかって。デイキャンプぐらいならね1リッターで十分なんですよ。で泊まりでもね2リッターあれば十分なんで、もう1個これを買うか、1.5 リッターを買うかちょっと今考え中です。ものすごく気に入りました。それともう一つ買ったのが、買ったいうかね、これまた楽天ポイントで交換したんですけど、キャンピングムーンの、深型シェラカップっていうのかな、実際はロッキーカップっていうのが正しいと思うんですけど、多分ロッキーカップだろうな。この大小2つ、これはね100均のリットです。で大きい方がねメモリが500まで入ってて満水多分600です。でちっちゃい方がメモリが350まで入ってて満水多分400ですね。ステンレス製です。でシェラカップと違ってこれはユニフレームのシェラカップですけど、やっぱ底がねロッキーカップ底が広いんで何かと調理がしやすいですね。そのために作られてるカップですけどいいですよ。でスタッキングもねできるし、大きさ違うんであれですけどスタッキングできるし、普通のシェラカップもねスタッキングできるんですよ。若干ね 1,2 ミリキャンピングムーンの方が径が大きいんで若干ガタつくんですけど問題なくスタッキングはできます。で今回は目玉焼きをね作ったんですけど、下に水入れてこうして目玉焼き入れて蓋して蒸し焼きにしました。実際フライパンで焼いた方が早いんですけど、最近ちょっと蒸し焼きに凝っててこの状態で
蒸し焼きにして、上手にできましたね。これもちょっとね買って正解やったなと思います。でこのちっちゃい方はねこれだけで1合炊けるんですよらしいんですよ。まだやったことないんですけど、ただこれを蒸気炊飯でやろうとすると1合は厳しいでしょうね。どうしてもね高さ的に水の入る量がね多分何本ぐらいやろ200ぐらい入るんかなこっちに。蒸気炊飯だとやっぱ300ぐらい入れとかないと不安なんで、これで1合蒸気炊飯は厳しいとは思うけど、これでこの状態で 0.5 合の蒸気炊飯ならできると思うんですよ。なんでいずれこれもね試してみたいなと思います。でこれ楽天ポイントで買ったんですけど、これとセットでね、あとこれのキャンピングムーンのリットとそれとせいろも一緒にセットで買ったんですよ。でこの上に、今回これでね蒸しましたけど、せいろの筒をここに乗せて蓋してやれば、直接蒸気が当てられる蒸し料理もできると。最高じゃないですか。最近ハマってるんですよね、蒸し料理に。ちょっと話変わるんですけど、皆さんね緑のおばちゃんって覚えてます？昔いたでしょ。僕ちょっと思い出してねいろいろ調べてみたんですよ。そしたら正式名称が学童養護員っていうらしいです。でねボランティアと思ってたんですけど、実はボランティアではなくて自治体の職員、要は公務員ですよね。公務員として働いてたのが緑のおばちゃん学童養護員らしいです。で最初に登場したのが昭和34年1959年の東京らしいです。で当時ね交通量が急激に増えて子どもの交通事故がなんか社会問題になってたらしいんですよね。でそれに対応するような形で、緑のおばちゃんというのが誕生したと。で当時ね戦後の失業対策事業の一環として主に未亡人の方々が雇用されていたという背景がありますというふうになってます。知らんかった。で給料がね日当でね315円らしいです。で当時の物価と照らし合わせて考えても全然高い金額ではなかったみたいですね。いや知らんかったわ。もうほんまボランティアかと思ってた。で今はなんかね黄色いベスト着てる方も多いですみたいな書いてあるんですけど、でも緑のおばちゃんとは聞きませんよね。黄色のおばちゃんも聞いたことないし、そういう背景があるんですね。緑のおばちゃん知らんかったわ。腰の調子もねだいぶ良くなってきて、今日はね椅子使わずに地べたでやってみました。でちょっとね傾斜地なんでまた腰が痛くなってきてるんですけど、多分もう大丈夫でしょう、おそらく。だから3月は泊まりでいけるんじゃないかなというふうに思ってます。ワクワクしますね、久しぶりなんで。はい、ということで今日もゆっくりさせていただきました。めっちゃ天気も良かったしね、気持ちよかったです。ちょっと花粉がねやっぱ多くなってきてるんで何回もくしゃみしました。そろそろね片付けて帰って晩飯の用意をしないといけないですね。そうそう、お隣さんからこれいただきました。ありがとうございます。はい、ということで、そろそろ片付けます。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それじゃあ皆さん長寿と繁栄を。